こんにちは、皆さん。ホストの前田です。今日もこの番組にようこそ。この動画は N3 レベルのリスニング練習です。今日のテーマは抹茶の歴史です。茶道から今の抹茶ラテまでの話をします。わからない言葉や文法があっても大丈夫です。出てきた文法は最後にまとめてご紹介します。それでは今日のゲストをご紹介しますね。京都の宇治で抹茶を作り続けている職人さんです。竹内さんとおっしゃってこの道20年だそうです。竹内さん、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。竹内です。抹茶を作ってもう20年になるんですね。はい、あっという間でした。それでは、まず抹茶の始まりから聞かせてください。抹茶は、もともと中国から来たものなんです。そうなんですか？てっきり日本生まれだと思っていました。唐の時代、お茶の葉を蒸して、レンガのように固めていたんです。レンガですか？運びやすくするためですか？その通りです。運ぶときに、崩れにくかったんですね。なるほど。それをどうやって飲んでいたんですか？レンガを割って、粉にして、お湯に混ぜていたそうです。今の抹茶の飲み方に少し似ていますね。それが、宋の時代になると、もっと今の形に近づきます。石でもっと細かくひいて、茶筅のようなもので泡立てたんです。それってもう完全に今の抹茶じゃないですか？そうなんです。あの時代の中国で、今の形が完成したんですよ。中国のお坊さんたちにも人気だったんですよね。はい。座禅の時に、頭がすっきりするということで好まれました。それがなぜ日本に伝わったんですか？栄西というお坊さんが、中国で禅の修行をしていました。その時に、お茶の種と作り方を持ち帰ったんです。それが1200年くらい前の話ですか？正確には、1191年、鎌倉時代の初めですね。栄西さんは日本でお茶をどうしたんですか？お茶についての本を書きました。喫茶養生記という本です。養生というのは健康という意味ですか？はい、まさにそうです。お茶を体にいい薬として紹介したんです。お茶はまるで不老不死の薬だというようなことも書いています。それはすごい表現ですね。よほど感動したんでしょうね。私もその本を読むたびに栄西の情熱を感じます。それからお茶はどこで育てられるようになったんですか？栄西は京都のお寺に種をまきました。さらに、昭恵というお坊さんにも種を分けたんです。昭恵さんが宇治に持って行ったんですか？そうです。昭恵は宇治のお寺の近くにお茶を植えました。それが宇治がお茶の産地として有名になったきっかけです。竹内さんの工房もその宇治にあるんですよね。はい。800年前と同じ土地で作っていると思うと、不思議な気持ちになります。それはなんだかロマンがありますね。栄西が持ち帰って以来、日本のお茶の歴史が始まったんです。鎌倉時代の頃、抹茶はどんな存在だったんですか？当時はまだ、ほんの少しの量しか作られていませんでした。
そのため、とても貴重な、贅沢な飲み物だったんです。今で言う高級ブランド品みたいな感じですね。まさに、そのイメージに近いと思います。お坊さんだけでなく、武士たちも飲んでいたんですか？はい。身分の高い武士たちの間でも、少しずつ広まっていきました。そこからあの有名な茶道につながっていくんですね。そうです。次は、その茶道の話をしましょうか。茶道の前に、まず面白い発見の話をしますね。発見ですか？気になります。室町時代、15世紀から16世紀のことです。茶畑に日よけをかぶせておいたら、味が変わったんです。日よけをかぶせると何が変わるんですか？苦味が減って、旨味が増すんです。今の抹茶らしい味ですね。それ、最初は偶然の発見だったんですよね。そうなんです。偶然から生まれた技術なんですよ。私も料理で偶然いい発見をすることがあります。この日よけの技術によって、抹茶の味は大きく変わりました。ちょうどその頃に茶道も生まれたんですか？お茶を飲む文化自体は前からありました。それを芸術の形にまとめたのが、千利休です。千利休という名前は聞いたことがあります。戦国時代から安土桃山時代にかけて活躍した人です。織田信長、そして豊臣秀吉の茶の師匠でした。そんなに偉い人たちの師匠だったんですね。そうなんです。当時、それだけ茶道の力が大きかったんですね。利休さんはどんな茶道を作ったんですか？わび茶といって、質素で静かな美しさを大切にしました。派手な道具より、地味で自然なものを好んだんです。派手な方が身分の高い人には好まれそうですけど。実は、秀吉は正反対で、金色の茶室を作らせたほどでした。金色の茶室ですか？それは利休さんの考えと真逆ですね。本当にそうですね。それでも利休は、秀吉との関係を大切にしました。お仕事では、そういうことってよくありますよね。私も、お客さんの好みに合わせることは多いです。利休さんは最後はどうなったんですか？残念ながら、秀吉の命令で切腹させられてしまいました。え、そんな結末だったんですか1591年のことです。理由は、今もはっきりしていません。なんだか切ない話ですね。それでも、利休の教えは弟子たちに受け継がれました。今でも、利休から続く流派が3つ残っています。竹内さんもそういう流派で学んだんですか？作る側なので少し違いますが、考え方はすごく影響を受けています。なるほど。作る人にもその心が伝わっているんですね。質素なものにこそ美しさがある、という考え方は今も大切にしています。お茶をつてる時にもその気持ちが現れそうですね。はい。抹茶をつてるときは、静かな気持ちになれます。私も一度、ちゃんとした茶道を体験してみたいです。ぜひ、宇治にいらしてください。ご案内しますよ。嬉しいです。楽しみにしていますね。ところで、江戸時代になると抹茶はどうなったんですか？それはまた面白い展開があるんですよ。順にお話ししますね。
江戸時代になると、宇治のお茶はさらに評価が高まりました。将軍や身分の高い人たちに、献上品として贈られていたんです。献上品だなんて、すごい名誉ですね。この時代から、抹茶、煎茶、玉露と、種類も分かれていきました。全部同じ木から作れるんですか？木自体は似ていますが、育て方や加工の仕方が違うんです。なるほど、そこで味の違いが出るんですね。竹内さんの工房では、どんな順番で作るんですか？まず、収穫の20日から30日くらい前に、茶の木に覆いをかけます。それが、さっき話に出た日よけですね。覆いをかける際に気をつけていることはありますか？そうです。日光を8割から9割くらい遮ります。そんなに遮って木は大丈夫なんですか？大丈夫です。むしろ、そのおかげで葉の色が濃くなるんです。光が少ないほど、旨味の成分が増えていくんですよ。少なければ少ないほどいいというのは面白いですね。覆いをかけた後はどうするんですか？一番若くて、柔らかい葉だけを手で摘みます。全部手作業なんですか？上等なものほど、手で摘むことが多いです。とても時間がかかります。大変な作業ですね。私なら腰が痛くなりそうです。実は私も、この時期はいつも腰が痛くなります。やっぱりそうなんですね。摘んだ葉は、新鮮なうちにすぐ蒸します。時間を置くと、発酵が始まってしまうんです。発酵するとどうなってしまうんですか？色も味も変わってしまって、抹茶には向かなくなります。だから、スピードが大事なんですね。蒸した葉は、揉まずにそのまま乾かします。揉まないんですか？他のお茶とは違いますね。そうなんです。揉まずに乾かした葉を、引き茶と呼びます。引き茶という言葉、初めて聞きました。抹茶になる前の、いわば材料の状態ですね。それをどうやって抹茶の粉にするんですか？まず、茎や葉脈を丁寧に取り除きます。それから、石臼でゆっくり引いていきます。ゆっくりというのはどれくらいのスピードなんですか1時間に 30g から 40g ほどしか引けません。え、そんなに少ないんですか？急いで引くと、摩擦で熱が出てしまうんです。熱が出ると、香りも色も飛んでしまいます。香りのためにそこまで我慢するんですね。はい。それが、抹茶作りで一番忍耐がいる作業です。私も料理で急がば回れを感じることがあります。まさに、その通りだと思います。ここで視聴者の皆さんにも聞いてみたいです。皆さんの国では抹茶はどんな風に知られていますか？ぜひコメント欄で教えてください。石臼一つで1日にどれくらい作れるんですか1日中回しても、数百グラムほどです。想像していたよりずっと少ないです。その石臼、長い間大切に使われてきたに違いないですね。だからこそ、上等な抹茶は、あんなに小さな缶でも高価なんです。その価格にはちゃんと理由があるんですね。そう思ってもらえると、作っている側としても嬉しいです。
き終わったらそのまま出荷するんですか？いえ、抹茶は空気に触れるとすぐに劣化します。ひいたらすぐに密閉した缶に詰めるようにしています。新鮮さを保つための工夫なんですね。最近、海外でも抹茶がすごく人気ですよね。そうなんです。抹茶ラテなんかはもう定番になりました。カフェに行くと必ずと言っていいほどメニューにありますよね。きっかけの一つは、大きなコーヒーチェーンが抹茶の飲み物を出したことです。それが世界的なブームのきっかけになったんですか？それも大きいですし、SNS の影響も相当あると思います。確かに、あの鮮やかな緑色は写真映えしますよね。色だけでなく、健康にいいというイメージも人気を後押ししています。健康という点では実際どうなんですか？抗酸化物質が豊富で、集中力を保ちやすいとも言われています。私も集中したい時に抹茶を飲むことがあります。それは、英才の時代からの飲み方に近いですね。あ、確かに。歴史は繰り返すってこういうことですね。人気が出るのは嬉しいことだと思いますが、大変なこともありますか？実は今、抹茶が足りなくなっているんです。え、足りないんですか？あんなにお店に並んでいるのに。需要が増えるスピードに、生産が追いついていないんです。去年、日本からのお茶の輸出量は、4割以上も増えたそうです。4割も増えるなんて、すごい伸び方ですね。そのうち、抹茶のような粉状のお茶が、ほとんどを占めているんです。価格にも影響が出ているんですか？はい。引き茶の値段が、1年でかなり上がりました。竹内さんの工房にも影響はありますか？正直に言うと、材料を仕入れるのが年々難しくなっています。原因は需要の増加だけなんですか？それだけではありません。近年の猛暑で、収穫量自体が減っているんです。気候の問題も関係しているんですね。さらに、農家さんの高齢化も進んでいて、作り手自体が減っています。それはとても心配な状況ですね。そうなんです。ただ、若い世代に興味を持ってもらえるのは嬉しいことでもあります。この状況はいつ頃落ち着くと思いますか？業界の話では、来年から再来年くらいには改善するということです。それを聞いて少し安心しました。とはいえ、以前の値段には、すぐには戻らないと思います。貴重なものだからこそ大切に飲みたいですね。そう思ってもらえると、作り手としては本当にありがたいです。この状況の中で竹内さんが大事にしていることはありますか？量を増やすことより、質を落とさないことを一番に考えています。それはまさに利休さんの考え方に通じますね。はい。数百年前の教えが、今も生きているんだと思います。歴史の話から今の話まで本当に興味深いです。最後に竹内さんご自身のことも少し聞かせてください。私の家は、祖父の代からずっとお茶を作っています。3代目ということですか？はい。子供の頃から、当たり前のように茶畑で遊んでいました。それは羨ましい子供時代ですね。とはいえ、最初から継ぐつもりだったわけではないんです。
え、そうなんですか？何かきっかけがあったんですか？20歳の頃、東京で普通の会社員をしていました。意外です。会社員からこの道に戻ってきたんですね。ある時実家に帰ったら、祖父が一人で石臼を引いていたんです。その後ろ姿を見て、なぜか胸が熱くなりました。なんだか映画のワンシーンみたいですね。自分でも、あれほど心が動くとは思っていませんでした。それで会社を辞める決心をしたんですか？はい。次の日、すぐに祖父に弟子にしてほしいと頼みました。行動が早いですね。自分でも、あの時の勢いには驚いています。最初の修行はどうでしたか？最初の3年くらいは、石臼には触らせてもらえませんでした。え、そんなに長く待たされたんですか？はい。畑仕事や道具の手入ればかりでした。それは我慢がいりますね。正直、何度もやめたくなりました。それでも続けられたのはなぜだったんですか？祖父が引いた抹茶を飲むたびに、続けたいと思えたんです。それは素敵な理由ですね。祖父さんから受け継いだことで一番大切にしていることは何ですか？お客さんの顔を思い浮かべながら作ること、だと教わりました。作る相手を想像しながらというのはいいですね。私も、今では毎日それを意識しています。今、一番嬉しいと感じる瞬間はいつですか？海外のお客さんから感想のメッセージをもらった時です。それは嬉しいですね。世界とつながっている感じがします。800年前から続く味が、遠い国の人にも届いていると思うと感動します。歴史と今がちゃんとつながっているんですね。これから挑戦したいことはありますか？若い世代にもっと石臼引きの魅力を伝えたいと思っています。SNS での発信も考えているんですか？はい。この動画も、そのきっかけの一つになれば嬉しいです。私たちも少しでもお手伝いできていたら嬉しいです。今日は、こんな風に話せる機会をいただけて感謝しています。こちらこそ貴重なお話をありがとうございました。竹内さん、今日は本当にありがとうございました。さて、皆さん。今日の抹茶の話はいかがでしたか？知らなかった歴史はありましたか？会話の中に聞き取れなかった文法はありましたか？答えを言う前にぜひコメントで予想してみてください。それでは今日出てきた文法を順番に振り返りましょう。まずはためです。理由や目的を表します。運びやすくするためですという文で出てきましたね。次は以来です。ある時からずっと続いていることです。英才が持ち帰って以来のように使われていました。それからによってです。原因や手段を表します。技術によって味が変わりましたという文でした。次はままです。状態が変わらないことです。揉まずにそのまま乾かしますのように使われました。それから場ほどです。程度が進むほど結果も進むことです。少なければ少ないほどいいという文で出てきました。次は通りです。それと同じであることを表します。
その通りです、と竹内さんが何度も使っていましたね。それからについてです。話す内容のテーマを示します。お茶についての本を書きましたのように使われました。次は安いです。することが簡単だという意味です。集中力を保ちやすいという文で出てきました。それからに違いないです。強い確信を表します。大切に使われてきたに違いないのように使いました。次は、際です。の時よりも少し丁寧な言い方です。覆いをかける際にという文で出てきましたね。それから、うちにです。ある状態が終わらないうちに何かをすることです。新鮮なうちにすぐ蒸しますのように使われていました。最後は、ということだです。人から聞いた話を伝えるときに使います。改善するということです。という文で出てきましたね。以上が今日出てきた12の文法でした。全部覚えなくても大丈夫です。少しずつ慣れていきましょう。もう一度聞きたいところがあれば、そこだけ見返してみてください。今日は抹茶の歴史から今の話まで盛りだくさんでしたね。800年の歴史の重みを少し感じられた気がします。次に抹茶を飲むときはきっと違う気持ちになりそうです。この動画が役に立ったら高評価をお願いします。チャンネル登録をしておくと新しい動画をすぐに見られます。感想や質問もコメントで気軽に送ってください。N さんの試験に向けて今日の文法もぜひ復習してみてください。少しずつでも日本語の勉強を続けていきましょう。竹内さん、最後に一言お願いできますか？はい。皆さんにいつか本物の抹茶を味わってほしいです。一杯のお茶の後ろに長い歴史と職人の時間があります。それを少しでも感じてもらえたら嬉しいです。とても素敵なメッセージですね。竹内さんのお話、本当に勉強になりました。こちらこそありがとうございました。皆さんも今日は最後まで聞いてくださり、ありがとうございました。皆さんの日本語の勉強が少しでも進みますように。機会があれば、ぜひ本物の抹茶も試してみてくださいね。また次の動画でお会いしましょう。それでは失礼します。